どうも皆さんこんにちは、クラシーのアウトドアライフチャンネルです。今回はフライステッチとフェザーステッチについてご紹介します。少しでもいいなと思っていただけましたら、ぜひチャンネル登録をお願いします。それでは早速やってみましょう。フライステッチはループを針先にかけ引いて作るループドステッチの仲間のステッチです。小さな虫が飛ぶ姿に見立てて名付けられたそうです。フライステッチを左右に続けて刺すのがフェザーステッチです。刺し始めは玉結びを作ってから裏から針を出します。近くに他のステッチがある場合は裏の渡し糸に絡めてから始めても OK です。刺し始めの位置から針を出し、少し離れた横の位置に針を入れ、刺し始めと今針を入れたところの真ん中の直線上に来るように針を出します。渡した糸を出した針先にかけて、そのまま下に糸を引きます。下側に針を入れます。この時長めに取ると Y 字、短めに取ると V 字になります。刺し終わりは玉結びをして留めます。フライステッチを左右に続けて刺すとフェザーステッチになります。一つの模様を刺し終えるときに、すぐ下に針を落とさず、斜め下に針を入れて新たな V 字を作ります。これを左右交互に繰り返します。刺し終わりはループのすぐ下に針を入れて留めます。それでは以上となります。今回はフライステッチとフェザーステッチについてご紹介しました。改めてにはなりますが、少しでもいいなと思っていただけましたら、ぜひチャンネル登録をお願いします。